美しい容姿と感性を備え持つ資産家の息子が、さまざまな女性遍歴を重ねつつ、遊び人の先輩から影響を受けて堕落していく姿を描いた太宰治の名作「人間失格」。映画の完成披露試写会が行われ、主演の生田斗真さん、石原さとみさんらが出席しました。生田さんは映画初出演にして初主演、相当なプレッシャーもあったようですが、僕自身本当に胸を張って自信作と言える作品になりましたので、ぜひ皆さん楽しんでいろんなことを感じて帰ってほしいなと思います。映画の中では生田斗真さんは女性にとてもモテる役柄なんですが、お相手役の一人室井茂さんは、生田さんのファンの皆さんには目を覆いたくなるようなシーンがいっぱいありますなんていうふうに話してました。ちょっとショックかもしれませんね。室井さんや三田佳子さんは生田さんの端正な顔立ちに本当にハートをわしづかみにされてしまったようで、また共演してみたいって話してました。生田さんどさんこですもんね。そうなんですよ、登別出身ですから、なんかそういうこと聞くと鼻高々ですよね。まさに大人気映画人間失格は2月20日公開です。